はい、こちらハグロトンボ、羽が真っ黒なカワトンボの仲間だそうです。これはどっちかな、カワムツかヌマムツか。あ、これヌマムツっぽいな。ヌマムツですね。いいですね、綺麗なところですね。はい、奇跡ですね。箱罠ですね。イノシシ鹿等を取る時の罠ですけど、今は仮設してないみたいですね。はい、ヤマカガシですね。このオレンジの体色と首にある黄色のリングですね、これが特徴です。体色は個体差が激しいです。はい、これはめちゃめちゃ小さいですね。これはヨーダってやつですか。黒いカタツムリいますね。種類は分かりませんが、何でしょう。赤いスズメガがいますね。ベインスズメらしいです。はい、こちらがメジロですね。ちょっと揺れるな、やっぱり。メジロ、はい、日暮らしですね。夏の朝夕の風物詩ですね。ちくまか。ちょっと逆光でよくわかんないな、なんでしょう。ハチクマですか。ハチクマですね。名前の通りハチを食べる猛禽ですね。夏鳥で、日本に夏にやってくる猛禽類ですね。春秋の渡りの時期は結構まとまって見られる地域もあるようです。行ってしまわれるか。はい、こちらがトビですね。ちょっとこう翼が丸まっているのと、尻尾がバチ状であることで、まあ大体見分けがつきます。猛禽出た時はですね、まずこいつと見分けるのが近道だと思います。はい、トビ、翼をちょっと丸めて飛んでますね。鳴いた。バチが巣を作ってますが、出てきた。これは何バチなんだろう。出てきた。入り口がいくつもありますね。これそれぞれ別のものなのかな。はい、こちらにも蜂の巣らしきものがありますが、これはまた別種かな。形状がだいぶ違いますね。これは塩ヤーブってやつかな。虫を捕るハンターですね。日本トカゲですね。
方も完全な個体でした。足でしっかりしがみついてますね。なんか喧嘩してましたね。日本トカゲ同士の喧嘩だったようです。はい、こちらカナヘビですね。まあよく見かけるトカゲの一種ですね。